중딩 때 누구와도 어울리지 못하고 아싸 시절을 보내고 있었던 핑뚜기가 있습니다. 핑뚜기는 음침했던 모습을 버리고 그토록 동경했던 인싸가 되기 위해 여러모로 노력하며 고등학교에서만큼은 좋은 친구를 잔뜩 만든 인싸가 되고 싶어 했는데요. 고등학교에 들어오자마자 자신이 동경했던 누가 봐도 인싸녀였던 노뚜기와 친구가 될 수 있었고 그녀의 그룹에 낑기는 것에 성공하며 나름 새로운 생활을 시작하고 있었습니다. 하지만 태생부터 음침하고 부침성이 없었던 그녀는 겉모습을 바꾸는 것은 어렵지 않았지만 타고난 인싸녀들은 따라갈 수 없었죠. どうすれば取り戻せる？昨日やってたドラマがさ。ドラマ？私あんまりドラマ見ない。でも何か言わなきゃ。動画がすごく欲しくて。動画？それなら検索。そのお弁当本当に手作り？すごい。また話題変わった。お弁当ね。あれちょっと待ってあれが。私の好きだ。お弁当！特急の4時っていうかみんなは食べててごめんねまた後で핑뚜기는 그녀들의 대화에 따라갈 수 없었고 결국 그녀들의 이야기에 똥을 싸지르고 옥상에서 뚝배기를 시키고 있었습니다. やっぱずっと一緒は無理。私は今自由だ。レナコいけない。私落ちる。させるものか。様子のおかしかった君を追ってきて正解だった。こうして助けられたんだからな。いや私別に飛び降りるつもりとかなかったんだけど。ではなぜあんな身を乗り出して。あれは自由を謳歌してたと言いますか。 핑뚜기는 노뚜기에게 사실 자신은 전현들이랑 대화를 나누기 껄끄럽고 새로운 자신이 되기 위해 이지랄을 하고 있었다는 것을 털어놓게 되는데 では私は君に無理を強いていたのだな。私との会話を楽しんでくれているとばかり、まさかそこまで追い詰めていたとは。違うんです。話すのは好きなんです。私も友達が欲しいんで。友達になろうレナコ。本当の友達に。友達になろう大塚さん。マイすごい勢いで教室出てったから。いやさっきは変な感じになっちゃって。具合はもう良さそうだな。皆に心配をかけないようああいう言い方をしたんだろ。 노뚜기는 핑뚜기가 곤란해하면 쉴드 쳐주기 시작했고 그녀들은 점점 절친으로 발전하고 있었는데 すまない。どうやら私は君を一人の女性として好きになってしまったようだ。友達はどこ行ったの？いや無理でしょ無理。なぜ無理なんだ？君は他に好きな子がいるわけでもないんだろ。そうだけどさ、だいたい好きになったって早すぎない？二人で話してから昨日の今日だよ。そうなんだよ。初めてさらけ出した弱さを君は受け入れてくれただろ。家に帰って君の顔を思い浮かべていると胸のドキドキが収まらなくてな。홀리大塚舞がへこんでたら誰だって慰めたに決まってるって。だが君だった。 인연 공짜였네. 渋っているのは私が女だからか？ 설마 너 벌렁이가 아니라 덜렁이냐? 핑뚜기는 만약 정말로 연인이 된다고 해도 자신들의 관계가 박살나면 친구로 돌아갈 수 없다며 논리적으로 반박했는데 이미 눈깔이 뒤집힌 노뚜기는 그런 말로 말릴 수 없었고 노뚜기가 하루는 친구 하루는 연인 되어보자는 절충안을 고안해냈죠. 恋人か親友か恋人の日は私が君に恋人の素晴らしさを教える。期間は1ヶ月間、つまり6月いっぱい。私が恋人関係を認めることはないとしても。 저 물로 라면 끓여 먹고 싶. 二度とぼっちなんかに戻らない。勝ち取るんだ。最高の確率生活を。戦いが始まって3日目。その日が親友か恋人かっていうのは舞の髪型で決めることになった。髪を結んでいたら親友、下ろしていたら恋人同士だ。いい加減髪結んできてよ舞。2ヶ月も友達だったんだ。少しは恋人デーを重ねなければ帳尻が合わないだろ。 아싸였던 핑뚜기는 인싸였던 노뚜기를 말발로는 이길 수 없었고 결국 존나 말리고 있었는데요. 노뚜기네 그룹에서 아직 익숙하지 않았던 핑뚜기는 곤란한 일을 자주 겪게 되었고 남친 포지션에서 쉴드를 쳐준 그녀의 모습엔 세지 않을 수가 없었습니다. どっちにしてもかっこいいかも。なんで着替えてんだよって思ったけど。
どうだい？一緒に少し泳がないか？私はカフェに来たんだよ。こんな最高の水着姿を前にして私ごときが脱げるわけないの。本当に車で送らなくていいのか？いいってば。てか明日はさすがに髪結んできたよ。いい加減親友モードになってよね。ああ、そうだな。今日は楽しかったよ。 이거 길들이는 거지? 존나 능숙하네. 待って待って、マイ、そんな。無理やりは趣味じゃないんだ。今日はこれで我慢しておくとしよう。 정복도 시간 문제겠구만. 그렇게 핑뚜기는 연인의 놀이를 존나 풀만족해버렸고 이를 반박하기 위해서는 친구로 지내는 것이 더 즐겁다는 것을 보여줘야 했었는데 친구랑 아무리 재밌게 놀아도 그 쾌락은 못 이기지 않을까? 며칠 뒤 핑뚜기는 친구와 뒹구는 것이 얼마나 즐거운지 알려주기 위해 노뚜기에게 친구 모드인 상태로 집에 놀러오라고 합니다. 핑뚜기는 오늘 이놈이 묵고 왔으니까 안전한 날이라고 생각하고 있었지만 노뚜기의 뚝배기 속은 오로지 핑뚜기를 정복하자는 것뿐이었고 이대로 가만히 있으면 따일지도 모르겠다는 생각에 일단 게임부터 조져보자고 하는 핑뚜기. そっちじゃないよマイ。こっちに弾薬あるから拾っていいよ。分かった。あ、右からゾンビくれ。任せろ。よし、倒した。やったぞレナコ。これこれこれ、私が求めてたのはこの安らぎなんだ。マイはどんどん上手くなってちょっと悔しくなるぐらいだった。やっぱこれ以上の関係なんてありえない。この日私はすごく楽しくて、だからこそマイも同じように思ってくれてると信じちゃったのだ。なのに髪結んでないじゃん。恋人のマイを家にあげちゃって大丈夫？友達。はじめまして、大塚舞と申します。どうぞレナコを末永くよろしくお願いいたします。ええ、もちろんです。レナコさんとはとても良いお付き合いをさせていただいております。いやがった。今からマイとゲームして遊ぶから部屋に入ってこないでね。何お付き合いって。私と君は間違いなく学友として良い付き合いをしているはずだけれど、何か別の意味で受け取ったのかな。そうだ、これで遊んでみないか。今日の私と君では協力プレイよりむしろ対戦プレイの方がふさわしいと思うのだけれど。分かった、やろうじゃんか。では負けたら何でも一つお願いを聞くというのはどうかな。過激もレイズしてきた。 핑뚜기는 그래도 게임에서는 짬밥이 있다며 자신있게 노뚜기의 도발에 응해주었지만 노뚜기는 오늘 이 게임에서 이기기 위해 존나 패관 수련을 조지고 왔었고 노력하는 재능충은 절대로 이길 수 없다는 것을 뼈저리게 실감해버리는 핑뚜기. それで何でも一つお願いを聞いてくれるんだろう。あんまり無茶なのは聞けないよ。下にお母さんいるんだし。もちろんだとも。今の間はなんだ。あわよくばという気持ちはいつでも持っていたい。ないからとっととお願いして何がしたいの。そうだな、無限にあるんだが強いて言えばこの辺りか。 핑뚜기는 이 정도라면 아무렇지도 않게 해줄 수 있다고 생각했지만 やばいかも。レナコ、レナコ好きだぞ。分かったから、それはもう。大好きだレナコ。いつまでもこうしていたい。 점점 그녀에게 빠져드는 자신을 찾을 수 있었고 어떻게든 조치가 필요하다고 생각했습니다. ちょっと整理させてほしい。整理？マイが恋人に何を求めてるのか。私は親友になったらしたいことを過剰書きにするからマイもしてみて。ふむ。だがこの紙一枚にはとても書ききれないぞ。代表的なやつでいいから。頭を撫でる、手をつなぐ、キスする、一緒にお風呂に入る、体を洗ってあげる、髪を洗ってあげる。なんなのマイ、最初から体目当てだったの。私は恋人になった相手には触れたいし、心はもちろんのこと体も結ばれたいと願っている。そんなに意外なことだったか？ 너 그거 없잖아. 노뚜기의 말은 평범한 연인이라면 당연한 것이었고 그저 바벨탑이 없다는 이유로 그녀를 내쳐선 안 된다는 생각이 오늘도 존나 말려버리는 핑뚜기. 好きな子には触れたい。肉体的な接触を含めた関係が私にとっての恋人だからな。私は君とキス以上の行為に及ぶ心の準備だって整っている。女同士だとできないじゃん。方法を知りたいのなら一晩つきっきりで教えようか。 Shit. 次のお出かけでマイに思い知らせてやる。
私が欲しいのは恋人なんていう取り扱いの難しい爆弾じゃない。適度な距離感を保って辛い時や悲しい時にお互い支え合ったりできるような、そんな心の通じ合った最高の親友なんだから。 그리고 며칠 뒤, 오늘은 친구 모드인 비교적 안전한 노뚜기와 놀러가게 되는데, 노뚜기는 모델 일도 하고 있었기 때문에 여기저기서 알아보고 있었고, 이대로 싸돌아다니면 분명 좋지 않은 일에 꼬일 것을 감지한 핑뚜기가 그녀를 지켜주겠다며 친구의 참다운 모습을 보여주고 있었습니다. なるほど。そうか。君にとっての友達というのは。いや、なんでもない。めちゃくちゃ冷たい。やば。隅っこ行こう。いられちゃう。すまないが、ちょっと電話をさせてもらってもいいかい？付き合ってもらえるか？いいけど、どこに？ホテルに。なんで私まで一緒なの？あそこでずぶ濡れの親友を返す方がどうかしているだろう。早く脱いで。やば。ベルデスクに頼んで乾かしてもらうから。すまなかったな、急にホテルに誘ったりして。だから言い方てか、舞が強引なのはいつものことでしょ。どうしても体調を崩すわけにはいかないんだ。来週母の仕事の手伝いで海外に行くことになっていてね。世界には美しいモデルが山ほどいるというのに、時折私を必要とするんだ。舞も大変だね。やば、私リアクション間違えた。 핑뚜기는 친구니까 걱정하는 것은 당연하다고 했지만 그것은 받아들인 입장에 따라 다르게 느껴질 수도 있는 것이었습니다. けれど私に言わせてもらえば、その関係こそが恋人と呼ぶべきものなのだ。私は君をしっかり理解し、一緒にバカな話で盛り上がったり楽しんだり、辛い時にはそばにいる。何か違いがあるか？でも 핑뚜기가 말하는 친구라는 것의 개념은 남녀 관계로 놓고 본다면 연인의 모습과 다를 바 없었고, 자신과 같은 마음을 가지고 있다면 거절하는 것은 이상하다면서 혼란을 틈타 존나 몰아붙이는 기술자 노뚜기. 私もだよ。運命の相手と唇を重ねるというのはとてもいいものだな。こうなったらもうレナコ、脳幹なし。なんだって？だって親友だもん。君はこの後に及んでまだ。友達同士遊びでキスするとかたまに聞くし、脳幹だよね。 여자들 진짜 그럼? 友達のキスだから脳幹だね。홀리. 無理やりはしないって言ったくせにさ。1週間前にしていたら確かに無理やりになってしまっていたかもしれないな。だが今回はそうではなかっただろ。そんなことないですし。大塚さん、フランス行くって。キス一つで人生が変わっちゃう人もいるんだろうけど、私は違う。舞の顔を見るたびにドキッとしちゃったり、あの時唇に触れた熱さを思い出して胸がうずくのは何かの気のせいだ。友達同士のキスなんて脳幹だし。じゃあ行ってくれよ。はいはい、いってらっしゃい。特に目くばせとかもなかったことにがっかりするな、レナコ。お前は特別でも何でもない、ただの友達なんだ。惚れたか、あの女に。やめといた方がいいとだけ言っておくわ。ない無理。しばらく会えなくて寂しい。少しだけ屋上で二人きりになれないか？大塚舞。いや、どうかな、よくわかんないです。ちょっとお手洗いに。 핑뚜기는 친구라면서 그녀가 떠나는 것이 서운했고 잠깐 만나달라는 것에 기쁨을 느꼈으며 이젠 완벽하게 조교가 끝난 한 마리의 리트리버. 1週間などとても耐えられない。だから離れている間のレナコ成分を補充させてくれ。私だって友達と会えないのは寂しいよ。学校ではしないって言ったじゃん。舞の匂いって何？残り香を感じ取るとか完全に恋する乙女じゃん。舞のことは一旦忘れる。わあ、大塚舞、めっちゃ綺麗。私この子に唇を。待って、こんな高貴な存在に唇を。
핑뚜기는 노뚜기를 잠시 잊겠다며 노뚜기 없는 노뚜기 팀에서 갈뚜기를 담당하고 있는 갈뚜기에게 같이 놀자고 합니다. もしよかったら一緒にどっか寄ったりしない？いいよ。もちろんこれは浮気じゃない。そもそも友達相手に浮気って何？じゃあ上の階回ろっか。ごめん、嫌だった？そういうわけじゃないんだけど。なんで私のこと好きなの？思わず心の声が。もちろんレナちゃんのことは好きだよ。こちとら舞のせいで最近そういうの全部変な意味に聞こえちゃうんですけど。だからたまにはこうして可愛い女の子と2人でデパート来たかったんだ。このドキドキは何なんだ。私女の子が好きになっちゃった。このゲームチビたちとよくやって私の方が夢中になっちゃったな。新しいの出たんだね。私これ買ったよ。ほんと？私もやってみたいな。だったら今度うち来て遊ぶ？いいの？それよりさ、今日アジサイさんと2人でお出かけしたんだ。アジサイさんゲーム結構やるみたいでさ、明日うちで遊ぶんだ。ほう、二人きりでか。うん。遠距離恋愛になった途端に浮気する悪女か君は。誤解が過ぎる。あのキス以来マイもどんどんおかしくなってる。やっぱり恋愛は危険だ。マイですらおかしくなるんだから。그리고 다음 날 핑뚜기네 집에 갈뚜기가 놀러 오게 되는데 핑뚜기는 이게 진짜 친구라면서 갈뚜기를 힐링하며 자신의 민감했던 그 감정을 조금 떠보기로 했죠. これは参考程度に聞きたいんだけど、アジサイさんはどんな人が好きなの？私そういうのあんまりないかも。なに気になる人いるの？いませんけど。アジサイ的な経験で言うと、どんな人が好きか聞くのはね、その子のことが好きか、誰か好きな子がいる人なんだよね。その理屈で言うと、私の好きな人ってアジサイさんなのでは？本当だ。そうなの？いや、違いますけど。 아무리 뚝배기 속을 정리해봐도 핑뚜기는 자신이 여자를 좋아하고 있다는 결론밖에 나오지 않았고 그들이 잉여치면 시간이 무르익었을 때였습니다. なんかハリウッド女優みたいな人が。やあ、ダーリン。なんで？仕事が早く終わってね。しかも髪を下ろしてる。ちょっとダメだってば。今アジサイさんが来てて。ならちょうどいいだろう。一緒に遊ぼうじゃないか。舞ちゃん？やあ。てかどうするのこの状況。2人に挟まれてると謎の幻聴が。私とのデートなのになんで舞ちゃんが来たの？浮気をするような女には仕置きをしなければならないな。なんで私が二股かけた悪い女みたいになってるの？友達ですけど。だったら春菜も一緒にゲームしよっか。저 방은 공기 좋겠지? 弟のお迎えがあるから私先に帰るね。 그렇게 동생 핑뚜기가 갈뚜기를 마중해주기로 했고 노뚜기는 그동안 눌렀던 욕구를 표출하게 되는데 さあ続きなんて声を上げるんだ君は。ちょっとやめてよ。私は今嫉妬に身を焦がしている。ちょっと舞ってば。柔らかくていい匂いがする。レナ子の匂いだ。バカ、恥ずかしいって。君のすべてを私のものにしたい。着替え？家に帰ってきたのに制服着てるのおかしいって？わかった。だったら自分で着替えるから大丈夫だから。レナ子。嘘でしょ。大丈夫だレナ子、優しくする。てかそこは無理。本気で無理だから。ただいま。좆됐다.すまないレナ子、私は少し夢中になっ。最悪バカ、見られちゃったじゃん。だから言ったのにバカ。恋人なんてやっぱり最悪。出てって。おう。最悪。もっとちゃんと拒めばよかったのに。ほんの一瞬でもこのまま流されてもいいかって思っちゃったんだ。私もしかしたら舞のことをじゃなくてこ
お姉ちゃん、お姉ちゃんって大塚さんとそういう関係なの？そうだね。すごい、すごすぎじゃん。大塚さんとなんで？私が聞きたい。お姉ちゃんなんてどうせろくでもない男に騙されて、私にひどいお兄さんができるんだろうなって思ってたのに、あの人がお姉さんになるなんて逆転ホームランじゃん。 인연도 미친년이네. どうしよう、顔合わせづらいなと思ってたら、舞はお休みだった。まだお仕事忙しいのかな。こんな風に仲のいい関係に戻れるのかな、舞と。前みたいな仲。前ってどの状態？グループの友達、親友、それとも。ねえ、雨織。放課後ちょっと付き合ってくれない？大塚舞について話があるから。友達恋人の勝負。プールのカフェ、お台場プラザ、ホテルで雨宿り。なんで知ってるんですか？さあ、どうしてだと思う？ 사실 검뚜기는 남몰래 노뚜기를 좋아하고 있었지만 노뚜기의 눈에는 핑뚜기밖에 없었기 때문에 그녀는 항상 찬밥 신세였었는데, 전날 핑뚜기를 조지려고 했었던 노뚜기는 자신이 실수했다는 것을 알아차리며 검뚜기에게 향했고, 자신이 친구라고 생각했었던 검뚜기에게 모든 것을 털어놓았던 것이었습니다. あいつがどこにいるかは知らないけど、何をしようとしているのかは知ってるわ。あいつはね、一通り話し終わった後言ってきたの。私に抱いてくれって。え？は？自分はレナ子を傷つけた。好きでもない相手に抱かれる気持ちを知りたい。だからサツキ、私を抱いてくれ。だって君は私のことが好きだろ。それで？今まで何度もコケにされてきたけど、これほどバカにされるのは初めてだわ。って家から叩き出したのが今朝の5時半のことよ。 검뚜기는 노뚜기를 진심으로 좋아했기 때문에 그녀가 싫어하는 것을 할 수 없었는데, 어쩌면 노뚜기와 정반대인 이런 차이점 때문에 그녀와 이어지지 못한 것일 수도 있는 것 같네요. 私が私の都合で舞を止めに行くのは私の勝手だよね。そうね。でもいいの？あなたはあいつに傷つけられたんじゃないの？でも友達だもん。傷つけたり傷つけられたりもするでしょ。なるほど、それなら大丈夫かもね。雨織、あのバカのことよろしくね。あいつはあいつ自身が思ってるほど立派な女じゃないって教えてあげて。 그리고 핑뚜기는 노뚜기를 찾기 위해 이리저리 뛰어다니는데, 교실에 있던 갈뚜기로부터 어떤 이야기를 들을 수 있었습니다. 今日はどうかな？え？うちに遊びに来ない？いや、ごめんアジサイさん。今日は用事あった？舞を止められるのは私だけだもん。でも人の誘いを断ってはいけない。もし断ったらまた私を一人ぼっちに。あのね、私アジサイさんのこと好きだから、大好きだから。本当は毎日だってアジサイさんと遊びたいよ。でも今日は大事な用事があって、だからごめん。埋め合わせを絶対するから。アジサイさんは私の大事な人だから。어? 何この間。レナちゃん？いや、なのでさつきさんかかほちゃんを誘ってもらえればと。저거 안 쓸 거면 나 줘. 高級ホテルに招待されたとか。赤坂？ん？待って、確かあそこも。やっぱり赤坂！ありがとうアジサイさん。じゃあまた明日ね。また明日。 노뚜기는 검뚜기에게 거절당했기 때문에 자신을 벌집으로 만들어줄 녀석을 찾고 있었고, 그동안 자신에게 고백을 받았던 녀석들과 애인 후보들을 모두 모아놓고 있었는데, 本当にすまなかったなレナ子。こんなことでしか罪を償う術がない私をどうか許しておくれ。だったら謝りに来いよ。やはり怒っているんだな君は。さつきさんから聞いたよ全部。そうか、あいつめ意外とおしゃべりだな。あのさ、恋活パーティーなんてやめなよ舞。断る。私は君を傷つけた。私を水に流すよ。だからもういいじゃん。
私もほっぺた叩いてごめんって。こいつ子供か。恋愛するなら本当に好きな人としなよ。本当に好きな人とはもう付き合えないんだ。待ってよ。私と舞の勝負は恋人でも親友でもない。私と君はもうただのクラスメイトだ。やだ。レナ子。君を諦めようとしたのに。ごめん、私もフェアじゃなかった。もっと早く言うべきだった。何を。実は私、舞のこと結構気になってる。お風呂でキスされてから恋愛対象として意識してる。そうなのか。핑뚜기는 사실 자신도 제대로 거절하지 못했으니 자신에게도 책임이 있다면 혼자 앓고 있지 말라고 했고, 저번처럼 선만 넘지 않으면 싫지 않다며 데레거리기 시작했죠. 私は舞みたいに屋上から飛んで助けたりできないけどさ、一緒に雨に打たれたり濡れたり潜ったりするぐらいのことはできるんだから。一方的じゃなくてさ、それが舞の言う恋人だし、私の言う親友でしょ。 그렇게 그들은 이제야 서로를 이해했다며 화해할 수 있었고, 노뚜기의 광란의 뿌숑빠숑 파티는 모여준 사람들에게 도계자를 처박는 정도로 캔슬시킬 수 있었습니다. 그리고 몇 주 뒤, 그녀들이 합의봤던 1개월의 쇼부 기간이 끝나 있었고, 오늘 자신들의 앞으로의 방향을 정해야 했었는데, やっぱり私、恋人ってまだよくわからない。だけど、舞のことは好きだし、親友としてしたいことはさせてあげたいって思うから、親友以上恋人未満ということで。 그러니까 땡기면 조지고 여차하면 버리겠다는 애매한 포지션. 노뚜기는 그럼 자신들의 쇼부는 이번 달이 아닌 졸업 전까지 미루는 것이 어떻냐고 다시 제안해왔고, 친구 이상 연인 미만에서 연인에 점점 더 가까워진 형태로 이야기가 흘러가게 되는데요. 과연 불순할래야 절대로 불순할 수 없었던 그녀들은 누가 공격이고 누가 수비? 지금까지 내가 연인이 될 수 있을 리 없잖아 였습니다. 그런데 저번에 입학 수련이 홀려놓은 갈뚜기는 어떻게 되는 거냐? 아무튼 시청해주셔서 감사합니다.